ビリティ東窓や新社会店に働くあなたの一番そばに東海道路金庫本店挑戦を未来の力にトヨタコーポレーション後続機体の山崎のタック山崎のタック美術館そうだ行政都市に招待しよう愛知県行政都市会方面が2年をください新しい校舎が開校した河合宿千草校イーラに地味船のどクリニック千草駅前方面は次でお降りください東山線では女性専用車両を平日の始発から終発まで運行しています皆様のご協力をお願いします次は今池桜通り線ご利用の方はお乗り換えです消化器内科の水野博士医長科パチンコスロットのキング関東サウザンド今池店医療法人純秀会メディカルパーク今池パチンコスロットのベガビック今池店方面は次でお降りくださいThis is Imaique, H13. Please change here for the Sacramento line. 次
をご利用いただきましてありがとうございます。この電車は東山公園方面藤ヶ丘行きです。次は池下愛知工業大学名電中学校名電高等学校女性医師による女性のための診療のサティエルピスクリニックリリーブ・ユア・ハート納骨堂の市畑山薬師寺別院方面は船でお降りください。まもなく池下お出口の左側です。This is Ikeshita, H14. 次は角王座愛知学院大学歯学部附属病院住山女学園山添キャンパス幼稚園小学校中学校高等学校赤レナオレーザー治療服部形成外科皮膚科方面は次でお降りください。次は本山平常線ご利用の方はお乗り換えです。愛知学院大学歯学部薬学部短期大学部生殖医療実施の産婦人科沢田ウィメンズクリニックコンタクトレンズ診療白内障手術実施の山本学科乳がん検診実施当日結果説明の赤羽優先クリニック方面は次でお降りください。お年寄りや体の不自由な方に席をお譲りください。まもなく本山お出口の左側です。This is Motoyama, H16. Please change here for the major line. 扉付近に立ち止まらず、座席の前までお進みください。本日は市営地下鉄東山線をご利用いただきましてありがとうございます。この電車は藤ヶ丘行きです。
次は東山公園。東山公園。健康診断人間ドック実施。内科小児科の医療法人修習会東山内科方面は次でお降りください。まもなく東山公園。東山公園。お出口は右側です。千種区役所東山動植物園方面はここでお降りください。植物園へお越しの方は次の星ヶ丘でお降りください。扉が開くときは扉から手を離してお待ちください。This is Yashiyama Point. Page 17. Passengers bound to Southward Hills, Yashiyama Mechanical Science. Please get off at this station. 次は星ヶ丘。星ヶ丘。愛知淑徳大学星ヶ丘キャンパス高校中学校メガネコンタクトレンズランナのメガネの学校星ヶ丘ビル杉山女学園大学星ヶ丘キャンパス産婦人科小児科内科歯科の星ヶ丘家庭福祉病院方面は右手をください。予防接種実施呼吸器内科の中周回一社内科医療法人ワンピース前原耳鼻咽喉科方面は次でお降りください。自転車の路上放置は他の人の迷惑になります。自転車置き場をご利用ください。
車 H19次は上社。お車のことならトヨタモビリティ東名古屋上社店、起業した手塚の平田大クリニック、生協の東武愛知上社店方面は2年をください。車内では携帯電話がマナーモードに設定の上、通話はご遠慮ください。また優先席付近では混雑時には電源をお切りください。まもなく上社。お出口は左側です。This is Kamiyashiro, H20. 次は本能。まもなく本能。お出口は左側です。冷凍区役所方面はここでお降りください。This is Hongo, H21. Passengers bound for Eito Ward Office, please get off at this station. 皆様ご乗車ありがとうございました。次は藤が丘終点です。リニもご利用の方はお乗り換えです。
物の